はいどうも、ここまで来たらポンで記録継続したいミストです。はい、本日はですね、毎日無料抽連ガチャ10日目ということで、早速引いていきましょう。現在8連敗中かな。初日に出て以来出てないので8連敗中ということで、まあ、かなりね薄いところを引いてると思うんですけども、まあコメント欄も見たんですが、未だに SR 以上出てないという方もいらっしゃるみたいですね。はい、まあその方たちに比べればまだマシな方ではあるんですけども、まあ結構ねもう期待するのもどうなのかなっていう感情になってきましたね。まあただですね、先日 PSR の朝神に当たった PR の朝神を入れたところを解放するっていうね奇跡も起こりましたので、まあポンデでも解放すれば、 SR の解放すれば実質 SR、 PSR の解放すれば実質 PSR というね、ポジティブな気持ちになれますので、まあそこはねポンデでも落胆せずにワンチャンスにかけてね解放と進めていきましょう。では10日目折り返しですね、いきましょう。今日は頼む、期待しちゃってるけどね、正直ガチャ引く前に期待しない人なんていないでしょう。ということでいきましょう。お、久々のググリ、久々のググリよ、久々の来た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 、久々に来たよ。さあ7枚目、朝神、うわー惜しい、惜しいけど全然有能キャラだな、これは。まあ、同へ別バージョンワンチャンありますからね人気投票でも上位だったんで、いやまあ出てくれたんで非常に良かったかなと思います。いやーフラグ立てるもんだな挨拶を見事に裏切ってくれましたね。ということで、10分の 2SR ということで、まあまあこれでまあなん結構確率通りくらいになったかなというところで、はい、明日以降も期待していきましょう。で私忘れてたんですけどね、このパワプロの頂点これ全然やってないんですよね。これまだ初日の高校っていうね、はい、皆さんもねこれちょっとスタジアムだるいですけども、報酬は美味しいんでしっかりとやるようにしましょう。という感じで今回の動画は終わりたいと思います。ぜひチャンネル登録と高評価お願いいたします。では失礼します。 See you。